ツイッターでは韓国の情報を発信中。フォロー待ってます。안녕하세요ももいみだ。はい、ということで今日で韓国に来て3日目なんですけど、絶賛隔離中でございます。私のさ、今の格好マジやばいんですけど。寒すぎて部屋が、私長袖とか持ってきてなくて、私マジ寒くて夜中寝れなくて、トレーニング用のやつ一着持ってたから、下は大丈夫だけど上が本当に寒くてマジ寝れないから、私ネットショッピング韓国のできないと思ってたら e マートモールだけできたんですよ。毛布みたいの買って、でこれはコンビニで買ったタッカンジョン食べます。辛くないですね。で今日はですね、私が入国してから出会った韓国の方たちがマジごめん、マジでみんないい人すぎてやばいんですよ。で改めて、あ、韓国人って優しいって思ったエピソードをちょっとお話しさせていただこうと思います。まず今この家、私が自分で探したんですけど、結構留学行かれる方って基本的には日本の仲介業者さんを通して不動産屋さんと契約するっていう感じなんですけど、私の場合はなんかこう短期の物件なので、基本的に入居日の5日前ぐらいからしか契約ができない、内見もできないって感じだったので、結構焦ってて私も。で日本の仲介業者さんも探してくれてたりとか内見も行ってくれたんですけど、私がこうお願いしてたような価格じゃないし、なんか半地下嫌だったので半地下紹介してきたりとか、すごい狭かったりとかすごい古かったりとかして、ちょっとなんかこう要望が全然通じてないなっていうのもあったし、これぐらいの物件しか紹介できないところだったら自分で探した方がいいやと思って、結局そこはお断りして自分で探したんですけど、これってめちゃくちゃリスクがあって、マジで本当に決まんなかったら私どうしてたんだろうと思うし、やっぱ外国人だからっていうので騙されたりとかもきっとあっただろうから、本当に大変だったんですけど探すのが。最初にチッパンで物件見て気になるとこいっぱい結構不動産屋に連絡して、最初の方は連絡取れてるんだけど、じゃあ次の日に私の友達が代わりに内見行ってくれるっていう話になって、次の日約束してたのにバックレられたりとか、連絡途中で来なくなったりとか、結構 2,3 件そういう不動産屋さんがあって、そういうのもあったから、いやマジ不動産屋さん信じられないなと思っていたんですけど、たまたま連絡したところで日本語が喋れる韓国人の女性の社員さんがいる不動産屋さんにたまたま当たって、その方がマジでいい人すぎて、なんかこうツイッターにも書いたんですけど、カンナムクでお部屋探される方は紹介しますよって私言ったんですよ。その日本のあの仲介業者さんに頼むと仲介手数料が家賃1ヶ月分なんですよ。なので私の男今家賃が8万7000円なので、8万7000円払わないといけなかったんですけど、直接不動産屋さんと契約すれば仲介手数料が3万円なんですよ。あのワンルームだと3万円、コシオンとかだと1万5000円とか2万円とか、結構安いんですよね仲介手数料が。もう法律で決まってるのでそれ以上高くは絶対ならないので、最初は本当に騙されてんのかなって思ったんですよ。なんかその短期の物件だと5日前になっちゃうっていうのもあったし、でもその5日前に内見行った時に、じゃあここの家がいいってなって、じゃあ契約金をね振り込まないと契約できないんですけど、日本から振り込むってなったら1日とかこう振り込むのにかかったら、その1日の間に気に入った物件が取られちゃうっていう可能性があるので、先に契約金を3万円支払ってくださいって言われたんですよ。え、先に3万円払うのって思って、騙されてるんじゃないかなってめちゃくちゃ思ったんだけど、私も結構本当に家決まってなくて焦ってたから、3万円もし騙されたとしてもいいやと思って3万円先に不動産屋さんに振り込んで、で次の日ぐらいから物件を送ってくれたんですけど、今の物件をテレビ電話で見せてもらったんですね。そしたらすごい広いし求めてた通りの物件だったので、もう電話で、あ、もうそこ、あ、ここにします、契約しますって言って、もともと払ってた契約金があったのでそれで
の大家さんに渡してもらって契約完了っていう感じで契約できたんですよ。でそっからもなんかすっごいいろいろサポートしてくれて、いつでもなんか分かんないことあったら電話してねって言ってくれて、私が入国した日も隔離あるからヨギオっていうそのペダルのアプリでご飯とか頼みたいけど、なんかその電話番号がね、私の携帯ねどうしても認証ができなくて使えないんですよ。なんかそしたらこの不動産屋さんのスタッフさんとかがなんかそのヨギを使ってない人がいたから、その人の ID で会員登録してもらって、私の携帯で注文できるようにとかしてもらったりとか、私のカードが日本のカードだから使えない場合があるから私のカード持っててもいいよみたいな感じで言ってくれたりとかして、もちろんそれはなんか申し訳ないからお断りしたんだけど、なんかクレジットカードまで渡してくれそうなくらいめちゃくちゃいい人で、しかもめちゃくちゃ可愛いんですよ顔が。あとはですね、昨日なんですけど朝電話がかかってきたんですね。で普通に、まあ、知らない番号なんですけど普通に出たら、ここのマンションの管理人さんおじさんから電話来たんですけど、なんかずっと韓国語で喋ってるんだけど、私なんか普通に聞き取れて会話もできて、私天才と思って私急になんか1日で韓国語めっちゃ上達したって思ったんですけど、そしたらその管理人さんがね日本人っていうのが分かってるからめちゃくちゃゆっくりお話ししてくれてたんですよ。その日にこのうちにインターネットを置いてくれる業者さんが来てくれるから、なんかその人となんかその契約の話とかしないといけないけど、もし分かんなかったら連絡してねって、なんかもし住んでる時も困ったことあったらいつでも電話してねみたいな感じで言ってくれて、そのインターネットをつけてくれる人が来た時に、韓国人の人ってこんなに早く喋るんだ、じゃああの管理人さんはめちゃくちゃゆっくり喋ってくれてたんだなっていうのが分かって、それも超優しいなって思いました。なんか普通のことじゃんってもしかして言われるかもしれないけど、私がもしコンビニとかで店員さんとかで外国の方とかいた時にゆっくり喋ってあげてたかって言ったら全然そうじゃなかったなって思って、私の優しさがマジで今まで足りてなかったんだなって反省しました。であとはですね、入国の私の動画見ていただいたら分かるんですけど、空港に迎えに来てくれた方々がいたんですよ。日本行った時にちょっとお仕事でお世話になった方々で韓国の方なんですけど、入国する2日前くらいに留学で行くこと言ったら、じゃあ迎えに行きますよって言ってくれて、申し訳ないから普通にタクシーで行きますって言ったんだけど、チーム長の方とその社員さんと2人で迎えに来てくれたんですよ。チーム長の方が荷物とか私のクソ重いのに全部持ってくれて、男梅と別れたこともその2人に話したんですけど、そしたらじゃあその日本に帰る時にもし彼氏ができてなかったらまた空港まで送ってあげるねって言ってくれて、めっちゃ優しいじゃないですか。でしかもなんかその学校とかでもしいじめられたらいつでも電話してってチーム長が言ってくれるもうなんか入国初日で本当に優しい人たちに会いすぎてやばかったんですけど、こんなに海外でめちゃくちゃ優しくしてもらってめちゃくちゃ感動したし、初めてなんかもう一人で全部やってるから不安なこといっぱいあったけど、すっごい助けられてるなって思って、私も日本帰ったら海外の人にマジで優しくしようと思いました。あとはですね、私韓国の方ってちょっと日本の方と違うところが、例えば昨日なんか PCR 検査行ったんですけど、その QR コード読み取ってサイトでなんか電話番号とか住所とか名前とか登録しないといけなかったんですけど、ちょっと私がうまくできなくてもたもたしてる時に PCR 検査のおばさんが来てくれて、多分日本だったら、あ、じゃあここにこうやって入れてくださいね、ここにこうやって入れてくださいねっていう説明でしてくれると思うんですけど、韓国の方は結構なんかこうできなかったら、あ、じゃあ貸して私がやるよみたいな感じでこうやってくれる人が多いから、なんか日本だとちょっと一つ壁を作るっていうか、まあ、ちょっと距離を置いてなんかこう指示をしてくれるって感じなんだけど、韓国の人は貸してって言ってこうやってくれるみたいなその人によって嫌とか嫌じゃないとかあるかもしれないけど、私はめちゃくちゃ助かりました。なんかそうやってやってくれると困ってる時に結構率先して助けてくれるっていうか、なんかそういうのがあって韓国の人って優しいって思いました。まだ3日しかいないのにすごい優しい韓国の方ばっかりに出会えたっていういい話なんです
そんな感じなので、もし留学行く方とか韓国初めて行くから不安みたいな人もいるかもしれないけど、本当に優しい人ばっかりなので安心して行ってほしいなって思います。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。I'm a little disappointed.